皆さんこんにちは、星椎茸です。進撃の巨人アタックオンタイタンやっていきたいと思います。はい、前回は続きですね。そこからやっていきましょう。前回は基本的には戦闘なしの、拠点パートのみということでしたので、今回は戦闘があればいいなというふうに思っております。おい、エクスクラメーションマークが表示されたキャラクターに話しかけると、次の戦闘に進むか尋ねられますと。装備の準備もあり、次に進みたい場合はということですね。 OK です。もちろんです。ダーン。今日もう遅い。なんでやねん。はあ、いや面白いですね。まだ戦闘訓練しかしてませんけどね。もうちょっと移動速度とかもゆっくりでもいいかな。ダッシュがあるんでね、移動はゆっくりでいいかなと思いますし、ちょっとヘッドセットがごめんなさい、ずれる。よいしょ。はあ？調査兵団にするって？コニー、お前8番だろ。前は憲兵団に入るって。エレンの昨日の演説が聞いたみたいね。うるせえ。俺は自分で決めたんだよ。あの皆さん、長官の食料庫からお肉取ってきました。サンサ、お前独房にぶち込まれたいのか。大丈夫ですよ。後で皆さんで分けましょう。土地を奪還すればまた牛も羊も増えますから。ウォールマリア奪還の前祝いにいただこうってわけか。よし、俺もその肉食う。私も食べるから取っといてよ。さあ作業に戻ろう。お前ら、あれから5年経った。人類はようやく尊厳を取り戻しつつある。勝てる。人類の反撃はこれからだ。よし、じゃあ行くぜということで、まずは巨人は複数の部位に分かれています。うなじですね、当然ね。足を切って移動制限したり、腕を切って攻撃手段をなくすと。部位はダメージを徐々に回復する。これが難しい。連続でっていうのが難しいんですよね。部位破壊することで資材も出れると。なるほどね。運悪く巨人が捨てた三角連打 OK です。巨人に加えたらゲームオーバーと。あ、ミスったで、ミスったで。一人でもやってやる。あれ、まず目の前のこいつを倒す。あれ、なんか弱くねえか。俺の攻撃の仕方が悪いのかな。こういうことです。あ、全然ダメだこれ。あれ、ちょっと待って。あ、V に当たってないもん。
噛みしってる。もらったで。楽しい。オッケー、一匹ゲッツ。やった。訓練通りやれば。うわ、返り血すげ。巨人と戦えるぞ。個人的には四肢切断した後にうなじに行きたいんですけど、多分そこまでの時間がないかな。ダメージ食らった。離れてたらよかったのかな。おい、移動速度が遅くなり、ジャンプができなくなるなど、回復薬収録するからいきます。巨人の攻撃を受けそうになると、アクセルタイムが発動。アクセルゲージがなくなり、巨人の攻撃を避けましょうと。ほう、ちょっと待って。バーン、ミスった。怖え。口が出ねえ。もう少しで潰されるところだった。おほう。あ、全然違う、ミスってる。全然ありや。ブースト押してからの3が。よし、行くぜ。うなじもらい。オッケーですね。あ、やべ。ちょっと待って。資材もらいに行こう。大型の巨人さらに侵入。やばいね。早く。これだ。あ、アンカーでは飛べるのか。一人でやれない。おお、上にいるのか。コニーとサシャ出現。助かった。一人で戦うなって教わっただろ。俺も一緒に戦うぞ。オッケー。どこにいるの。私も行きますよ。味方にはプレイヤーと連携して行動を取る。チームメンバーが方針には参加し、資格。おお、なるほど。3回は周囲の巨人を自動でね、護衛集中はプレイヤーが巨人攻撃するのに合わせ、なるほど、追加攻撃か。アイテムくれる人もいる。オッケー。これ戦闘状態だ。俺とサシャでヤツの注意を引く。エレン、お前は同じを狙え。お前ら、よし、行くぞ。オッケー。よし、で次は、お、崩れた。おお、この移動をもうちょっと多分自由にできるようにならないとダメですね。こんなゆっくりしてる暇は多分ない。よし、オッケー。自動で戻された。一匹も残さねえぞ。どこ？ちょっとこれ。ここ。方針を護衛3回集中。 OK、 集中でいきましょう。うなじもらい。ブレードそろそろ交換ですかね。買えば。コニー、サシャ、ありがとな。おお、みんなでやればなんとかなるもんだな。ボンベまだあるね。お、もういいだろう。壁に穴が開いちまったんだ。これ以上ここに留まるのは無意味だ。いや、まだもう一匹いる。スタンド目標、壁外正面、超大型巨人。マジかよ。これはチャンスだ。壁を壊せるのはあいつだけだ。あいつさえ仕留めれば。5年ぶりだな。こいつさらに壁を壊す気だ。お、戦うんか。ちょい待て。おい、床ドンやめ。どうすんねん。アンカーで射出するよ。熱っ。俺はやれる。ああ。よし、
固定砲台。攻撃を食らわせてやる。上乗っちまった。丸ね、丸 OK。L か R で照準で三角で撃つと。長押しで OK。どこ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 。あいつらしやがって。いくらお前でも。あ、一発撃ったら。アイスタイムがある。ちょっと目狙ってやるか。どうせ頭が一番効くっしょ。腕を攻撃して、あいつの攻撃を防ぐ。あ、そうなの。どこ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 、腕どこ。よし、オッケー。おー、1400、結構いいじゃないですか。弾何発あんの。無限か。左腕を振りかぶったぞ。どっち左。腕を攻撃して、攻撃を阻止しねえ。おれー。あ、ミスった。ほいほい。お前のせいで人類は。ほいほい。両腕を振りかぶった。両腕を攻撃して攻撃を食い止めてやる。ほら、ここ。うっ、待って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 、こっちか。遠いぞその腕。当たらん。オッケー。ほらほら、逃さねえぞ。そうそう、攻撃来るだろう。これここら辺でもいいのかな。腕の付け根いいね。わざわざじゃあ上腕部狙わなくても腕の付け根、二頭はなんだあれ、下の腕でもいいや。ほい、両腕ね。オッケー。はい、1、2、ここ、3、はいはい。弾無限すごいな。どっち、そっちね。ここ、 OK。 やり、これ今あ、ダメージないのか。攻撃来るだろう。ほら、あー、避けられた。連続ヒット数が。よし、ふう、やったぜ、うまくいった。呪い取った。巨人が消えた。デレ、お前が倒しちまったのか。違う、5年前と同じだ。あいつは突然現れて突然消えた。すまん、逃した。何謝ってんだ、俺たちなんて全く動けなかった。何してる。超大型巨人出現時の作戦はすでに開始している。直ちに本部に戻れ。はっ。S、S、S。いいですね。S、S いただき。レベル3。兵士連動はまだ上がらない。巨人に捕まらずに攻撃を的確に討伐すると、勲章、あ、それが完全討伐ってやつなんですね。お、S ラン報酬。提出レアメタル。あ、強化できるやん、これ。でも、獲得数2個か。こいつは間違いなく逸材だ。いやー、もっと多分敵わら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 出てくるんでしょうね、きっと。多分さっきの S ランク、S ランク取ったことに対するトロフィーかな。
やっぱヘッドホンが、うん、入ってくる。おお。なるほどね。お、ああ、ちゃうわ。誰だこれ。ミーナか。そうっすね。早く本部行きましょう。サッシャー。気配を立って寄ってくるなんて。じゃあちょっと準備を。新規開発は特に何もないので、まあさっき買わなかった、何買ったっけ。いや、これか。立体起動装置の方を、速度、アンカー射程、強度。じゃあまあ、うん、どうしますかね。強化型一式、射程50か。まあ一式の方にね、装備しておきましょうか。開発完了ということで。で、改造、改造していきますか。ボンベはできねえわ。訓練用を強化した方が良かったのかな。いや、一緒だ。できない、できない、 OK、 できないので OK です。はい、さよなら。お兄さん、うん、いらない。よし、じゃあこの人に話しかける前に、まあトロストクを見ながら降りましょうかね。いや、邪魔だ、この人が邪魔だ。あ、降りれん。よし、じゃあここら辺で終わりますかね。こんな感じをでサムネに使うか。はいはい、それでは今回はここまでにしておきたいと思います。それではまた次回お会いいたしましょう。またねー。